特殊詐欺の被害を未然に防いだとして大分市のコンビニエンスストアの店長に今日警察から感謝状が贈られました。感謝状が贈られたのはセブンイレブン大分中央町4丁目店の店長戸郷俊さんです。戸郷さんは今年4月電子マネーを購入した高齢の男性がパソコンの修理費のために買ったなどと話したため詐欺を疑い男性に警察への相談を進めたということです。県警によりますと今年県内の特殊詐欺の被害額は昨日時点でおよそ1億9700万円に上っていて去年の同じ時期と比べておよそ2倍となっています。